レアル・ソシエダの日本代表 FW 久保建英が高評価を受けている。8日、チャンピオンズリーグ、CL、グループ D 第4節でソシエダはホームにベンフィカを迎えた。グループ首位も見えるソシエダと、3連敗で敗退の危機にあるベンフィカの一戦。久保はこの試合も右ウイングとして先発出場した。その久保は前半攻守に躍動。開始6分にはミケル・メリーノのゴールの起点となると、2-0 で迎えた21分にはアンデル・バレネチェアのゴールの起点にもなり、守備でも貢献していた。70分にピッチを後にしたが、チームは 3-1 で勝利。グループ首位に立つことに成功し、ベンフィカは4連敗で敗退となった。躍動していた久保に対し、スペイン、EL デスマーク、は7点、10点満点。の評価を与えた。日本人にとって素晴らしい試合で、クオリティの高い絶妙な動きとスピードに乗った電光石火の攻撃を見せた。何度かボールを失ったが、素晴らしいパフォーマンスを見せていた。また、スペイン、ノーティシアス・ドゥ・ジパコア、は8点、10点満点、の評価。チームメイトにも好影響を与えていたとした。いつものように素晴らしい。彼が最も印象的なのは、一貫性だ。いつもうまくプレーする。彼は相手のサイドバックに大きなダメージを与えた。最初のゴールの起点となり、3点目も起点となった。後半は疲れているように見えた。今回はみんながとてもインスピレーションを受けており、彼を探すことに苦労はしていなかった。